おはようございます。おはようございます。さあ、久しぶりですね。池上さんの船に乗ってます。乗ってますね。で、はい、2人で公式が久しぶりということで。久しぶりですね。本当にうるさいから気にされてたんで。そうだよね。はい。コメント欄うるさいと言った。ちゃんと許可降りたんでしょ？いや、黙ってきてます。じゃあ、もう許可です。出来上がり見てって感じで。もしかしたら、はい、出されてないかもしれないです。まずいっすね。はい、出されてたら大丈夫だったってことで。わかりました。ということで、夏、7月、夏のボートシーバスじゃなくて、ボートフィッシング東京湾ということで。そうですね。何が釣れるんですか？いろいろ釣れるんで、いろいろなルアーでいろいろ釣ってみようかなっていう。じゃあ特に、魚種限定せず。せずですね。釣り方も限定せず。釣り方もせず、ルアーも縛りなく。おわ。この東京湾ちょっと楽しんじゃおう企画を俺番組にするって決めてんだ。そうなんだ。シリーズなんだこれ。そうそう決めてるんで、まあいろいろ釣って、そう環境良ければシリーズになる。いろいろ釣ってね、楽しい感じを見せれたらなと思いますんで、楽しませてください、はい。まあ、高橋さんちょっと遅刻しちゃったんで、こうね、完全試合逃したこの感じですけど、とりあえず試合完全逃してるんで、まずは沈めてなんかちょっと狙っていこうかなと思いますんで、メタルシャルダスからスタートで、あとはちょっといろいろ見ながらブロイン使ったりなんか使ったりいろいろやろうかなって思ってます。了解です。はい、じゃあ早速行きましょう。よし、お願いします。はい、お願いします。お願いします。じゃあブレードがいいってことなんで、メタ社の 35g、 これオンライン限定カラーですね。 UV シルバーみたいな名前だったよ確か。何が釣れるんですかここは？ここは多分ネギョ系、ネギョ系、あと僕たちの友達エソくん。おお、運が良ければなんかイナダとかサワラとか、なんかあの辺なんかわちゃわちゃしてるね。本当だ、イワシだ。サワラとかワラサとか、今回いっぱい女子釣ろうっていう企画なんですね。自由に。そうですね、釣れるものを、釣れるものをこう縛ると釣れない時ってあるじゃないですか。はい、そういう時ってこうちょっとね、心が病みやすいじゃないですか。はい、そうじゃなくて、いろんな魚を釣って楽しんじゃおうよっていう。なるほど、完全に東京湾のボートフィッシングの楽しさを伝えるやつですね。なんて番組なんですか？ブルーサンカットになってんだろうな、どうせブルーサンで、サンで切られてる、割愛されてる。あのイワシには何かついてないんですか？あ、ついてると思いますよ。何がついてるんですか？そんなの釣ってみなきゃ分かんないですね。中層でいい。中層でもボトムでも、まあ、上はないだろうね。イワシの上はないだろう。まあ今はちょっとあれですね、朝一の試合逃したデスタイムってやつですね。一旦これをしてインターバル、はい、この後上がってくるんですか？この後またちょっと第2波が来るはずですよ。魚もシフト制なんで間開けちゃダメでしょ。シフト制なら交互にいろいろ来てるんで、シフト制なんで今休憩入っちゃってるんですよ。休憩の時違うの入んないとダメでしょ。よし、ジョルティ30、ボトム取れるかな、心配になっちゃう。さすがに僕だってプロなのってそんなやってないっすよ。30でしょ。30では、水深はよくわかんないけど、まあ、大体感覚でね。あ、着いた。え、ここ3メーターここ3メーターぐらい、3メーターもそんな早く掴んでるわ。本当は20メーターぐらいありますよ。いやー、ゆうすけより先釣りて、俺の方が先釣ると思います。先釣られたら何言われるか分かんないんですよ。俺の方が先釣ると思いますよ。10年ぐらい続けますからね、こいつ。ボートでも僕の方がうまいですねとか言いますから。いそうでしょ、高橋ゆうすけ。ほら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 あっフグですね、この仕業。フグすげえことになってる。フグゴム大好きだからね。まあこれでよくジョルティがさらに動くようになったようだもんす。このままいきます。ポジティブ、すげえポジティブ。それであれだ、シャットテールの方がちょっとこう腰からブリブリ動くようになって。そうっす、より動くようになってるんで、あえてワンマンチェンジしない。そうっす、ありですね。壊れかけのジョルティです。もうそれで釣られたらちょっとこう持ってる感あるからやめてほしいな。サワラ狙いの船はみんな苦しんでますね。ぐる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 して、あれ、この船サワラ狙ってなかったんですか？あ、全然狙ってない。全然狙ってない。みんな全部の船あんなサワラ頑張ってんのに。そうです、今日はそういう魚縛りないですから。もうこの船もうサワラ諦めたんですか？もううちらはもう楽しく釣る、縛られません。それがアニメテッドスタイル。そうです、お客さんがどうしてもサワラ釣りたいって言ったら、その人は頑張ります。あ、その人は頑張るんですね。
今日は高橋さんをこうちょっと癒してあげたいんで、今のところ癒されてないですけど、そうですね、癒してあげたい。今日は特に当たり多いコースでお願いします。当たり多いコースだよ、はい、これ癒しコースで、癒しコースです。一発動画じゃないんだよね、はい。まあ、最後我らがシーバス君が待ってくれてますから。本当ですか、うん、大丈夫ですよ。何かあったんですか池上さん。カジキが入りましたね。カジキ、カジキ、いくら何でもいいって言ってもだいぶオーバースペックじゃないですか。あれはちょっと俺らのあれかもしれない、目の錯覚かもしれない。夢見てる、はい、いいことする。あ、見えた、あそこだ。この辺から来たよね。うまい人だから大丈夫ですね、安心してます。おしょ、あー、本当に釣れてる。本当に釣れてる。メタシャです。なんだメタシャです。シラじゃない。お、楽しいですか。あ、でも跳ねないから違うわ。楽しいんですか。これ楽しいですよ。癒されてるんですか。癒されてますよ。早い早い、連日連日、しょうがないな、タモしてやるか。カツオじゃない。頑張れ魚。お、なんだなんだ、おお、カッチャンじゃない。カッチャン、これカッチャンでしょ。カッチャンじゃん、楽しそうだね。カッチャンね、めっちゃ楽しいよ。おい、大丈夫です。おい、イエーイ、夏って感じだわ。カッチャン、カッチャン来たよ。カッチャン来たよ、ま、丸ソーダだね。はい、来ました、ソーダガツオです。おお、このバイブレーション引きがいいですね。小気味良い引きで、おーおお、メタシャの35、一等でしたね。あー、ごめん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 。あー、もうごめんごめん。俺今そうだ、これほら、あー、これよし、よし、おいしょー、呼んでるからほら。おいしょ、釣れるとテンション上がるね、やっぱね。釣れるとテンション上がっちゃう。僕たちはいつまでも子供だ。いやー、よかったっすね、まず一匹、ね、ソーダガツオ楽しいっすよね。そうだ、引きは楽しいよね。いや、楽しいよ。食べるとなるとなんかいろいろ問題があるのかもしれないけど、調理によっては美味しいと思うけど、いいじゃないですかね。釣れないより100倍増しですからね。そうだ、でもあれにシイラが釣れてるパターンもあるじゃないですか。あ、そうですね、どれかシイラが。だから次あれかけたら10分ぐらい待ってみようと思います。でもこの時期はあれじゃないですか、なんか何かに特化してるわけじゃないけど、いろいろ釣れる時期っちゃ釣れる時期じゃないですか。そうですね、いろいろ釣れ始めた時期ですね。面白いんじゃないかな、やっぱ6月終わりぐらいから11月ぐらいまではいろいろ、夏秋はいろいろ釣れるから、うん、食べれる魚もいっぱい釣れるようになるし。ごめんね、ほんとうちの池ちゃん釣らなくて。ほんとそんな、ごめんね、そんなでかい魚いらないからね、ほんと。え、それどういうこと、ソーダがでかいってこと。違う違う、ソーダ、ソーダ十分楽しい。さあ、いただきます。それ俺のサウだな。落ちてた。俺のサウだな。お前それ好きだよね。あ、もうちょい。高橋さん、これ何ですか、これは。これ稲ちゃんでしょ。稲ちゃん、若しちゃんでしょ。俺が一番夏で好きなやつ。ボイルちゃん、みんなにおすすめしたい。ナブラ打ち、これナブラ打ち、癒しのナブラ打ち。お、出たぞ、船が突っ込む。オッケー。あっちだ、あっちもやってる。あ、出るよ、これ出るよ、出たよ、かぶせるよ。あれ、あ、出た出た、あれ出た、お互いよし、くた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 、なんだこれ、めっちゃ楽しいな。これめっちゃ楽しいよね、めっちゃ楽しい。俺これね、夏一押しの釣り。あ、俺も絶対食うよこれ。楽しい。え、なんで。うわ、すげえ楽しい。わざみんのスキッピング。ちょっと待って、わかしちゃん、想像してるよりちょっとちっちゃいんだね。食わないし俺。え、これ楽しいよ、見ちょっか、取れちゃうかもね。皆さん、これ、わかしです。やったー。ブリの幼魚ですね。わかし。これ楽しいですよね。さっき俺、ソーダガツを釣った時、タモ入れしたのにさ、もうほら、見て。あの、いいでしょ。自分に夢中。これ、タモ入れしなくていいでしょ。今ね、ボイル怒ってんで、ラザミのスキッピングって、あの、逃がしますね、先に。表層パパパパーっていくやつで、ボーンって出ましたから。これね、楽しいんですよ。ラザミ。あー、くそ。バチとかに使うのかな、夜のナイトシーズン。ナザミのドッグウォークね、スキッピングだ。こういうちっちゃいものとかにはスキッピングで使えるんで。あ、クロちゃんもちょいうまい。っていう、この船長さんとの息も大事ですから、この高橋さん投げないんですかこれ。あ、追ってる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 。
じゃあ俺ドッグウォーカーでいきますね。ドッグウォーカー、ドッグウォーカー、ドッグウォーカー、あーしゃ出た、おしょおしょドッグウォーク出たね。これ楽しい。癒されてます？これちょめちゃくちゃ癒されてます今日アニメ出た当たりの日です今日アニメ出た釣れる日だね。今日釣れる日だね。あ、バシャッなんだよまあそれでもね、またねこんだけ活性高くねやってるんで、ね、これ本当に俺おすすめしたい。外れてよ。しかもこれ次あらへんでそうだ。打つのが楽しいですよね。ああこうやって妨害しながらね。妨害しながら。フェイントに、相手のフェイントに引っかからないように。ほんとフェイントに、あそこ出たな。あ、べちゃべちゃしてる、べちゃべちゃしてる。はい、お願いします。べちゃべちゃしてる、あそこ。わー、すごい。これもう、ここでポジション取りするんですよ。ほんと今負けました。今負けた。あ、先回りしてきましたね。先回りしましたね。魚もだんだん、よく水面見るとちょっともやってるからね。あ、いる、めっちゃいる。やってないだけどめっちゃいる、下にね、出てくるかも、やってるもん。気づいて、あ、単発だなあれもいいね。あ、いいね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 、おめでとういいね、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 おめでとう1ポイント取られた、1ポイント。よっしゃいいな。サイズじゃないよな、この釣りはな。これはね、あの打つ楽しさだよ。打って釣ってやったか。そうそうそう。あ、しかも見て見て、サイズアップ、サイズアップ変わらねえはい、サイズアップです。サイズアップ、イエーイ。アモノだからね、これでも引くよね。引く引く、だから全然引く。でもラザミみたいな軽いルアーだから、やっぱ少し柔らかめのねタックル使ってあげるとより楽しい。これも夏の風物詩ですね、ワカシちゃんです。こっから大きくなってくるんでね、この今の時期からどんどん楽しめます。じゃあちょっと沈めて、なんかフラット狙ってみましょうか。オッケーです。ちょっとフラットフラットね、フラットフラットフラットね、フラットフラット。だんだん親父ギャグしてきたね。やばいね。さすが、さすが20代ももう終わり終わりはい、ジョルティ30、かじられた縁起のいいジョルティでいきます。僕はジョルティ今22投げてます。22多分そこ取れるんじゃない、うまいから。そうですね、下手な僕は30でやります出たそのなんかやだ、その感じ。いや、そっちでしょその感じやだ、そっちでしょ。先にやってきたの。マグチは基本フォールですよね。え、違うの？ステイじゃないですか。ステイ、はい、30秒ぐらいポイントが一番絶対ボトムシェイクやれよ、絶対やれよ。それ一回そこから上げて、まあボトムを離さないっていうのが一番大事ですね。そうなの？そうじゃない、浮いてたら食わないじゃないですか。あ、浮いてたら食わないね、うん、僕は今ボトムから上げてこの落ちる瞬間をのフォールで当たり取ってる。ユースケは巻きかな、どっちかだよね。あ、こっちって口固いからね。そう、フッキングちゃんとしないとダメだよね。うん、ドラグはきつめね、きつめがいいよね。私はすよりきつく設定します。俺もしよう。手前ポロリが多いですよね、油断して、ね、最後ネットインの時で、うん、ネットインも躊躇しちゃダメですよね。スーって入れない、突っ込む魚じゃないからね。今マゴチ狙ってるけど、間違ってヒラメも可能性ありますから。お、可能性ですよ、あくまで。わー、バイトだよ今の。ブーした？絶対バイツ。まあフグかもしれないけどまたなくなってるかもしれない。またチューニングされてるか、またより釣れる、チューンされちゃってるか。そして今日使ってるのがヘンニハル、ちょっと名前が違いますけどね、ちょっと違う名前入ってますけど、ヘンニハルです。この10月発売です。今日は僕2本3持ってきたんですけど、あ、そうか、さっき池上さんの一瞬使っちゃったわ。そうだね僕今日それしか使ってないですって言おうと思ったんだけど、さっきのあの和菓子は池上さんのジェスターを使ってますが、よし、食った。お、解説中に今度マゴチ？これはいいマゴチです。こんな感じでいろんな釣りに使えます。待って、これマゴッちゃんだね。しかもまあまあいいよ。来たね。はい、このまま。いや、いい、おめでとう。よっしゃー。ゲッチュー。ゲッチュゲッチュー、マゴチゲッチュー。ゲッチュー。いやー、楽しいじゃないですか。どうですか。癒されてますよ、池上さん。癒されてますか。ありがとうございます。こんな。やりましたね。
いやクリアですね。マゴチクリアですね。マゴチクリアですよ、これこれはクリアサイズでいいでしょう。ジョルティフグかじりチューン、はい、このやられチューンが効いてますね。 30g そうだね、俺のにはバイトないからでしょ。やっぱちょっと元気すぎるんですよ。いやなんか元気じゃん、張りが強すぎちゃう。そうそう、張りが強すぎる。こっちうわーなんだあいつ、もう俺でもいけるぞ、食えるぞっていう状態にしてあげんのが言ったもん勝ちじゃねえか。はい、ボトムリトリブでした。マゴチです。いいですね。楽しい、楽しいです。イカメさんよかったです。じゃあもういっか、マゴチいいですよ。マゴチクリアで、だからな、俺がテート前釣れないとギャンギャン言うけど、その逆だから、はい、逆だから OK です。ユウチキは満足してくれればいいよ。はい、タチウオ釣りたいっす。タチウオ、まあ、次じゃあタチウオ、まあ、限らずなんかタチウオも釣れそうなエリアで、はい、いいっすね、何でも狙える、何でも狙える。今3目目なんで、そう、あと2目ぐらいはもうちょっと水深あるとこ行って、また、はい、あのいいですね、シャルダスとかなんかフローインとかあるんだけど、うんうん、やりますか。ぜひ、じゃあ行こう。はい、はい、移動移動。さあ池上さん、ここは何狙いのステージですか。ここはちょっと水深あるところで砂地なんですけど、はい、回遊魚もいるし、はい、あなたの好きなタチウオもふらついてるし、いいじゃないですか。僕の大好きなエソもいるんですよ。何が釣れるか分かんない、何が釣れるか分かんない。そこ取ってからちょっと巻き巻きしてみてください。やっぱそこ取るの大事ですか。そこ取るの大事です。そこ取ったらいろんなレンジにこう見せれるんでね、ルアーを。おおお、何何、いや俺その俺後ろなんだよね、俺のルアーそのフライに反応したんじゃない。そういう時は迷わず、なんかいるんだけど、なんかつ、なんかさ、なんかずどこどこ、なんかずっといるんだけど、そこそこそこ、なんかずっといる。あ、あ、あ、これ、あ、あ、これあれだ、シーラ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 、ちょっと大きい声出すと、ほら逃げてる。あ、行ってこい。これはシーラ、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 だからずっとついてきてたんだ。シーラ、あーグッソ、あれ結構あれだったじゃないですか。あれは絵になったね。ボーナスゲストだったよ、ここだと。ミニラね、だいぶミニラでしたけどね。だいぶミニラだったね。あれ、あ、シーラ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 、いた？カメ溶けた、シーラいた？シーラいた？やだー！おー、すげえすげえすげえ。シーラ、羽シーラ。あ、もう出ていく。もう出ていく。いやいやいや、早く食べてる。食べてる、食べてる、大丈夫。あ、だめだ。ちょっと待って、テーリングしてるから。どこどこ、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 どこ。ほら、この、あれで気づけ。ちょっとかかっちゃったかな。ね、今、食っちゃってたよね。食っちゃってたね。ミニラですね。ペンペンのさらに下。でもね、すごい回遊してるからめっちゃ面白いっすよ。ミニラですね。大きくなってシーラで。これぐらいのサイズだったら、ボートシーバーさんの柔らかいやつで楽しめるんで。こういう時期楽しいよね。表層うろちょろしてたからルアー投げたら一瞬で食ってくる。塩がベタベタの時に反応してくれるんだよこれ。そうそう、しかも跳ねるし楽しかった。綺麗だし、メタルシャルダスの35の表層引きでした。癒されました。私狙い撃ちでしたね。はい、ああいう釣りは楽しいですよね。いろいろ釣れてますね。絶好調ですね。絶好調だね。シーバス残してるしね、まだね。そうですね、僕たち我らが得意なシーバスを、はい、いろんな魚釣れて楽しいです ね。やりたい人はね、それを専門に狙えばいいだけですからね。マゴチだけ狙いたい人はマゴチ狙って、はい、なんだ、青物系狙いたい人は青物だけ狙ってでいいですし、僕らみたいにこのツアーおすすめですけどいろんな今釣れる魚をいろんなのを釣るっていう、ちっちゃかろうがでかかろうが関係ありませんっていう。にゃん、ちょうど高橋さんの頭ぐらいにこうすると綺麗なフォームになりますけど、えひみたいな。今コメントで叩いて、コメント叩かれんな、今は危ないです。何やっても叩かれるからな。何もやんのがいいんだろうな。あれだ、あ、食った。おお、すげえ。え、マゴチじゃない、もしかしたら。これあれですよ。何？あ、いるいるいる。タッチですよ、これ。おー、タッチタッチ。タッチ、タッチ。どうする、抜く？あ、抜いちゃう。タッチ、かわいいけど、タッチ、タッチ、いいじゃん。やった。絶好調だ、ね。楽しい。今日も。アラカルト大作戦。今日もです。今日、月1あるかないかのアニメだとの豊漁の日です。
そうだね、ツイッターになったらアイランドクルーさんかね、林雄星さん行った方がいいからね。ですね。バカ野郎。リリースしちゃいます。楽しかった。今ゆっくり巻いた瞬間食いましたね。タッチの当たり気持ちいいですよね。グーッて。そう、 35g メタルシャルダス、さっきと書いてません。おお、ゆうすけが忍者でやってるから俺はブレードで。忍者リ対ブレードの戦いが今始まった。戦いだったのこれ。今っすよ。 今スタート。今からかよ。今スタートです。ボトムべったりでしょ。ボトムべったりで、もうちょっとゆっくり巻いてピンってチュンチュンってきて、当たったなあ。あ、立ってる。ほら、あ、違う違う、そんなことあるか。違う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 嘘ってバレちゃう。そんなことあるか。マジ当たりはマジであったよ。え、嘘、本当に気づいてなかった。え、本当に気づいてなかった。いや、本当にびっくりして合わせる感じ。本当に当たってた。本当に当たってた。で、ゆうすけの艦長で合わせたの。気づいてません。面白かったね、今のね。でも、ちょっと池上さんの名誉がね、今傷ついてるかもしれない。なんで、なんで、なんで、なんで。その片足やめてください。しっかり両足で立ってください。で、その変な伸ばすのもやめてください。しっかりガッとしっかりやってください。そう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 。厳しいな。正規の、正規のね、正規の同じ体勢。え、びっくりした。さっきもそれ。あ、さっきもそれ。なんだよ。池上さん気づいて。それは気づいてなかったわ。あ、そうなんだ。それは気づいてなかった。よく気づいてないで、あの3回目のあれで合わせたね。あのお尻で。お尻で。全部気づいてて。全部気づいてなかった。お尻でお尻で合わせるってボケだと思ったんだけど。お尻でボケてたの。よくあれ。お尻だけボケてた。よくあれ単体でボケたね。あとは全部当たりかと思ってた。俺も最初分かんなかったんですよ。だから本気で当たってると思ってんのか乗ってくれてんのか分かんなくて、でもお尻つんで、あのふざけてくれたから分かって全部やってくれてんだなと思ったら、その後ね、ハテナが出てきたよね。本当に当たってたんだよ。違う、当たりは本当に当たりだと思ってた。ただ合わせはボケたつもりだけどね。さあ、 OK です。さあ、 OK です。何ですか、ここは。ここはシーバスです。僕らの得意な、来ましたね、締めというかメインディッシュというか、はい、あの東京湾といえば、はい、シーバスだと思うんで、自信があるからこそ一番最後に回してるんですね、この土日中。まあ釣れるでしょう、我々なら。なるほど。で、何釣れる。いや、何食ってんすか。お前、あの小魚。小魚。小魚。ペイト。イワシ。この城、この城だったり、イワシだったり。うわ、この城食ってんすか。今後する時期だと思います。うわ、じゃあなんで私はこの野郎投げます。いいっすね、はい、この城食ってるなら心が折れるまで投げてみます、この野郎。リュウスケさんは。いや、俺もこの城いるならストロング。お、はい、ストロングですね。ナレージ65。ストロング。ストロング。まあ連日ね、ちょっとそう昭和のロケでちょっと病んでるんで、今だいぶ戻ってきたけどね。70% ぐらいまで回復したけど、あとシーバス1匹で 100% になります。じゃあちょっととりあえずナレージで、はい、釣ってもらって、はい、これでいきます。ちょっと俺は横でこの野郎頑張ってるからね。頑張ってください、はい、頑張ってください。他人ごと。ストロングよ。暑い中やってるからね。そうだね。これこの野郎出たらあれだよ、そんなナレージ投げてられなくなっちゃうよ。そうだね。しかもそれでね、80なんか出たらドッパーンとね、ちょっと出そうな雰囲気あるしね。感じる。ボーボーだったらさ、この野郎動かないけどさ、こんだけまったりしてたらあるよ。おっしゃ。ストロング、ストロングです。勝負早っ。勝負早っ。あー、元気。この時期すごいな。頑張れシーバス。なんて面白いオチ。頑張れ。やったー、イエーイ、おめでとう、ゆうすけ。これで 80% まで回復しましたわ。80、100じゃねえんだ。ね、言ってることが違う。やったよー。ちょっと暑いからデッキを水で少し濡らしますね。濡らしてあげてね、うん。やっぱ一番の得意科目でしたわ。一瞬でしたね。
ストロングスタイルで。ストロングで。はい。ストロングパターンでしたね。ストロングパターン。はい。この野郎でちょっと寄せて。ですね。ナレージで食わす。全然違う方向いましたけど、ね。はい、ナレージ6号。ただ投げて、まあ一回ボトム取りましたけど、そこから巻いて中走でドーンでした。それは釣れますわ。よっしゃ、夏のシーバスでも楽しい。楽しいね。よく跳ねるし。一番バレる時期ですよね。そうそう、一番バレるし、あの食べても一番美味しい時期。確かに一番時期です、旬です。旬、よし、やった、おめでとう。やっぱ引き寄せちゃってる、これ俺を中心に回遊しちゃってんじゃないのこれ。もう早くこの野郎投げろよ。まだ無理だねこれは。もうちょっと楽しませて。よいしょ、よし、いけるか。ブイブイブイ、いった。ふぅ、よし、おめでとう。いや、お見事でした。全部キープしても面白かったですね今回。どういうこと、魚刺し盛り作りたかったですね。それ俺やろうと思ったもんね。でも次回やりましょう。5時から、5時からなの。やってくれるとこあるんだけど。本当に5時からなの。じゃあ今から1から頑張ります。もう1回、もう1回、もう一回。過酷、それ面白いよね。おっしゃくてよ。楽しんでる。違いました。やった。待って、この人もう、もう興奮しすぎて葉っぱ渡りだと思って。高橋、違うの。ちょ、早く、これもこれも7締めだよ。待って、でもね、違う、この前に本当当たったの。当たったの、うん、今ね、本当にこの前に釣れたのよ。一回ゴンゴンって来て、んって言って、生命感がすごいよね。そうだね、ここへ来て。こういう釣りもあっていいよね。こういう日もね、ねえ、うん、アンリミ年に一度の大感謝祭だわ。これ多分そのルアー釣れないっすね。サイズ狙いなのこれは。か、買いたてほやほや。普通に楽しんでるこの人。いいやられね、ほら仕事忘れてる。いいやられ、この時期すごいよ。クッタとかなんとか言わなくなってる。このジャンプ、もうただのプライベートフィッシングにカメラ回ってるようになってる。楽しいじゃないですか、これ。楽しいでしょ。うわほーい、うわほーい。シーバスってかっこいいし、いいよね。ね、跳ねるしね。うん、元気だし。くしね。ありがとうございます。イエーイ。イエーイ。ナイスです。いやー、まあ僕何もしないですけど。もう投げるし、投げて巻くだけでね。ですね。変に難しいアクション入れなくて。ね、ちょっと沈めて巻くだけで食ってくるし、あとそのスパークシルバーだっけ、スパークシルバー、それ釣れるよね。これいいよね。うん、それ釣れる。はい、めちゃくちゃ楽しいです。連発ナレージ6号スパークシルバー、これも中層ぐらいですね。まあ1回ボトムは取ってるんですけど、すぐ浮き上がって、ここが水深 6m の、まあ、3m ぐらいの多分レンジをずっと巻いてきたらドンです。いや、いいね、夏のシーバスはよく引くし。よし、もう元気だろ。バイバイバイ。いやー、いいね、これジャーキングも出ますね。ジャーキングも出ます。やっぱトークが軽快になりますね。次はジャーキングでいきましょうか。ジャーキングでいきましょうか。じゃあ、よし、ブロイン、はい、スペース S140S、 140S。 ジャーキングも絶対いいでしょう。イワシ結構大きいですもんね。イワシでかいね。え、うん、あれ食ってれば釣れちゃう気しかしないぞこれ。うおーしょー。見えた。すっげーバイト。ダツもいる、ダツもいる、ダツも、ダツ、ちょっと待って、ダツ、ダツ、ダツ見てて、リュウチケ、ダツ見てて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 、お前あと自分でやっちゃえ。オッケーオッケー。ダーツ、ダーツ、ダース見ててって何。ナイス、無線、ありがとうございます。1頭、2頭、3頭、3匹、3頭ね、そんなレベルっすよ。やっぱジャーキングも出るよね、もうイワシが大きいから。ほら見て、ハイスペースです。もうさすがにぼちぼち発売するのかな。ベイトが大きいもん、もうベイト12センチぐらいあるよこれ。レンジちょっと大事だよね。でもね、少し入った方がいいですね。少し入った方がいいよね。だから頭にあれつければいいんじゃないですか。それも重り違うわ。でいいよ、そしたら食っちゃうんじゃないの。またこれ食っちゃいますよ。
あ、釣れない時にここの魚が何匹かこうやって分けられればいいんだけどなそれお腹いっぱいの時理論と一緒だからね。本当にやっぱクラゲであれになってるんじゃないこれ。本当にクラゲの壁じゃん。壁になってるね。これだから実質これは壁の壁打ちだよこれ実質出ちゃうかもそれね。えちょっと入れすぎたわ。これでドーン出ためっちゃおもろい。なんでこんなたまんのこいつら。塩がちょうど当たってんじゃないですか。そういうこと。2つ A もいるし。おおでおしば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 しまたまたちょっと待って、本当にこの壁で捕食してる。待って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 、クロちゃん手い手い、ここで手いできるかできるか。シーバスシーバス、バイトしたバイトした。マジマジマジ、ま、マジですよ。マジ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 、思いっきりルアーにボーンって来たよ。じゃあここまっすぐ投げればいいんだ。こっちはね、あの当たり面じゃないからダメですね。そうだな、うん、アウトだなこっちはな。やべえ、クラゲの壁パターンだ。すげえわ。クラゲに向かって一発やってみるか。最後引っかかっちゃうけど、シーバス釣れたらどうしようかな。大丈夫っしょ、水くらいは大丈夫っしょ。大丈夫、カバーの釣りみたいになってる。本当にクラちゃん止めてくれてんじゃん。いや本当に、いやでもマジでマジで、ほらほらほらこれ新しい、新しいよね。新しいクラゲの壁パターンだね。クラゲの壁パターン、今クラゲに向かってジャージングしてきた。新しい、信じてなかったでしょ。だって全然信じてなかった。ほらクラゲの高橋祐介見つけた。クラゲの壁パターンだよ。やったぜ。すごい、しかもわっちゃっちゃだよまさかのクラゲの壁パターンでも壁って大事なんですね。何か障害物あるといいのかも ね、まあ、この城が溜まってる時点でね、この城がクラゲの壁沿いにずっと走ってましたから。はい、今日一真っ黒樹の魚ハイスペース。あー面白い。やこれ釣りの楽しさじゃないですか、こういうなんか仮定して釣れるっていうのが。新しい発見ね。ねえ、しかもこれはなんかやったこともないただの妄想でちょっとこれ壁沿い流してもらおうかぶつかっても大丈夫だ、壁っていいっすね。慈愛ですな。全然大丈夫ね。しくった、おっしゃナイスシーバスカモン、よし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 。あ、ありがとう。シーバスカモン、いきますよ、ゆうすけさん早かった、ごめん絶対取んなかったら気持ちが焦っちゃった。やるよね、うん、そういうのやるよね。あばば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 やったやったー、はい、おめでとうございます。やりました、嬉しいです。嬉しいバス、嬉しいバス。それだんだんやっぱ親父ギャグになってきたよね。ありがとうございます。あ、すいません、ありがとうございます。おめでとうございます、おめでとうございます。いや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 、めっちゃかかってる、めっちゃかかってるそんな余裕、やっぱ釣れると余裕が生まれるのね。なんで手伝い来るかな。え、手伝い来たかな。そうそうそう、手伝い普段絶対言わないです、手伝いとか人のやるからそうやってすぐ人聞きの悪いことばっか言うんだから今日は自分が釣れてるからやりました。プロットのバイブレーションでボトム取ってから前ツタ食ってくれましたね。夏の綺麗な魚、サイズのりに効きましたよね。え、効くね、元気いっぱい、楽しい、やった、早く海に返してよ。 OK、 さあ、ゆうすけおかわり行くよ。おかわり、うん、いた。どういうこと、おかわり行くよ。どういうこと、もう一回、もう一回触らないと、もう一回触らない、何言ってんの、もう一回触らないと。見て、ちょっと待ってね、ちょっと待って、船長とトラ君の顔見てよ。すぐ釣るから、ちょっと待ってて、すぐ釣るから。なんと、何、なんと、すぐ釣るから。今リズム分かってた、なんと、なんと10頭、10頭、10頭ね、10頭、意外と多いな、10頭釣っちゃってー。うわ、食った、面白い、釣れか。お、あれ、お、え、あれ、どうした、収集し、富山くん、来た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 、そう来た、エソパイセン、エソパイセン狙ってたんだからいいな。うわ、狙ってたやつ、何種目目、これで7、8か、8、
やべえ、超いい。さっき狙ってたのに全然来なかった。これだと刺し盛りプラスかまぼこまで作れる。お疲れ様でした。お疲れ様でした。最後すごかったっすね。いやいやいや、たまたまいいタイミングでね、連発でドンピシャでね来ましたね、シバスの試合にね。ナレージすごかったね。すごかった。やっぱナレージ安定いいね。安定、そうだね。もっと来てもらったらね。そう、もっと来てもらいたい。青物にも使えるし、うんうん、あシバスにもオールチャンジだし。そうですね。なんだかんだ今日は7種目、8種目、エソエソは出てんのかな、ね、わかんない。今一瞬出てると思う。一瞬出てる。もし使ってなかったら富山くんって言ってたよね。そう、ボーナステージでつってね。そう、8種目なんで、ね、これいいっすね、うん、リレー。もうなんかいろいろ釣るっていう企画は大成功じゃないですか。ですね、はい、楽しかった。食べても美味しい魚いっぱいいるし、何かしら当たりとかバイトあったから、うんうん、半日でしたけど楽しかったです。うんうんうん、タックルもねそんな変えずにね。あ、そうそう、本当にルアーもね、ほとんど一緒、うん、似たような系統で全部釣れるから、うん、そんなごついタックルじゃなくてちょっとライトタックルで楽しむ分には、はい、めちゃめちゃ楽しいと思って。いいですね。きっとまだこのね、でこれからもっと盛り上がりますから、ね、それからそう、もう6月ぐらいから始まって、今7月から撮影してるけど、やっぱ8、9、10、11月ぐらいまでもっとね、そうやれるんで、盛り上がるんで、ちょっとうちらは季節先取りしてやっぱ撮影なんでやってますけど、はい、これ皆さんのところに出る頃にはもうもっともっと状況良くなってると思うんで、ね、サワラだって混じると思うし、ね、ですね、数もサイズもね、今日伝えた全員成長してますからそうそうそう、全員成長するんで、はい、はい、ぜひ皆さんもやっていただけたらなとですね思いますんで、今日はこんな感じで、はい、よろしいですか。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。